壊れる。どんどん線引き。俺も線引きだけど。俺ギャグラミでやる。みんなそれぞれ何メートルよ。12と10で行ったり来たり。ずんないです。たまにこうわーって入った時に一気に加点して、あとはこうやって待ってるみたいな。あとはもうずっと拾うしかないんで。けども基本は10から12、12から13のところの薄いのに合わせて薄いのに。7メートルぐらいのところ。初めて。